アリアです。ヒメカです。ピンク、ラテ、ティー、ウィ、始まるよ。イエーイ。今日の企画はヒメカとアリアのペテモコ紹介です。イエーイ。多分ヒメアリ2人の企画1年以上ぶりだよ。え、マジ？そんなことないかな。ヒメアリ本当にずっとなかったから、はい、じゃあ紹介していきたいと思います。それではどうぞ。じゃあアリアから紹介していきます。やつ、筆箱はこんな感じです。ライトグリーンって感じの透明のね、筆箱ですね。これはスピンズで買いました。この色に合わせて中にこれはおまけみたいな感じなんですけど、まあ可愛かったので入れておきました。これもね、スピンズ、あ、可愛い、置いておきます。ここに中身を紹介していきます。まずはシャーペンですね。無印のね、印ものをめっちゃ入ってて、え、無印女子になってたの。いや、なんか安かったのに。あ、まずこちらのシャーペン、無印です。これは透明のね、シャーペンですね。で、こっちが半透明のシャーペンです。今まで使ってたシャーペンとかがね、500円以上のやつだったのに、でもこれ100円しない、びっくりした。そのことにびっくり。それで買っちゃった。で、あとスティックのりも無印です。あとね、なんかアリアはね、2つ消しゴムを入れてるんですけど、テストとかの時に落としたら自分で拾えないので、手挙げたらいいじゃん。持てないな。だからまあ落とした時の予備用に結構持ってます。なので消しゴムがショート台持ってます。そしてこれは付箋、ちょっと大きめのね、付箋です。付箋でございます。で、アリアの好きなドラえもんのボールペンが入っております。これはね、なんか漫画がちょっと書いてあるんですけど、暇の時にこの漫画をね読んでます。一瞬で終わるけど、記録とか書くときに使います。あとは定規、この定規はとっても汚いです。何の定規もめっちゃ汚い。でも拭いてきたんだけどね、ちょっとまだ汚いわ。あとはマイネームペンとピンクの色ペンと赤ペンですね。これは丸付けとか重要なところに書きます。以上で私のカバンじゃない、なんだっけこれ、筆箱、筆箱中身を終わります。イエーイ。少ない。これだけだったら可愛いんだけど、入れちゃったらさ、いや、わかる。ぐちゃぐちゃでさ、そう、だから透明があれなんで、ちょっとでも可愛いから買っちゃった。緑、可愛いけど、赤ペンとか入れたら一気にあれになるんだよね。でも入れなきゃ無理。そう、入れなきゃいけないから。そう、入れないと無理だし。次は、はい、大丈夫ですよ。次は、ゆめかの筆箱です。ゆめかの筆箱、この子です。めっちゃくまちゃん可愛いんだけど、ここから心臓が出てきます。心臓あとハートが、ハートが出てきます。ここのポッケにしまえるっていう、カンガルー形式の黒いかかる。これはあの2期、結構雑貨屋さんとかに売ってると思うけど、2期2200円ぐらい。うん、プラダの見た。あ、そういうところにある、うん、あとあそことかクロフトとか、あー、あるある。ゆめかマジで中身少ないの、勉強してないのバレる。頑張んないと。まずシャーペンは2本あります。まずこの普通のどこのかわかんないシャーペンと、次はクルトガ。これマジで俺な、あー、クルトガにも持ってた。あ、ちなみにゆめかは 0.5 しか使えません。アリアも 0.3 すぐ折れるから。 0.3 使ったことない。あるけどすぐ折れちゃうからね、めんどくさい。次は写真ですね。これは100均の、100均のって同じ値段だけど、何個も何個も入ってたり、これしか入ってなかったりするんだけど、何個も入ってるやつより1個しか入ってないのとかを選んだ方が書きやすかったり折りにくかったりするらしい、うん、だから大きくこの買う。100均はもう進化してるから、進化してるからね。次はボールペン。これは多分小さい頃にびっくりドンキーが、びっくりドンキーなんかもらえるじゃん。え、もらえる、びっくりドンキーだっけ、紙じゃない？いや違う、あのカゴ、普通になんか注文したら店員さんがカゴでなんかもうちょっとペンとか入れて持ってきて、あ、そう、お子様席みたいな、あ、多分保育園ぐらいの時かな、もらった気がする。かわいい、ミニーちゃんこれにしますって言って、え、でも全然ディズニーの絶対違うって。いや、でも絶対さ、だってさ、ディズニーのものって大体こう書いてあるじゃん。いや、そんなことない、買ったのかな。買ったと思う。そんなことないよ、もらったんだよ。そういうことにしたか、そういうことにしたかね。次、蛍光ペン。これはなんか何回か紹介したことある、ピンクラテの3本セットで入った蛍光ペン。ピンクラテだ、あ、本当にピンクラテって書いてる。何回か紹介したことある。このキャップのところにピンクラテって書いてあります、うん、ピンク TV のインスタでも過去に紹介してるし、 YouTube でも紹介してるし、この3色が一番使いやすい。結構あの濃い、え、まじ、薄く見える。
で結構濃いです、うん、濃いのはいいよ。気をつけてもらって。あ、消しゴム2個入ってます。1個は前も紹介したかわいいミッキーの黒の消しゴムと、あ、これでミニちゃんと一緒に。もう1個は富岡義勇さんです。富岡さんだ、逆でしょ。え、富岡さん、あ、その消しゴムあれだよね、なんかプッチュついてくる。そうそう、なんか富岡義勇と、うん、とねずこちゃんと炭治郎の2人の消しゴムに2個ついてたんですけど、なんか1個多分犬に食べられた。え、やば、消しゴムすぐ食べるから。次、ホッチキスです。ホッチキスなんか全然使わない、かわいいな。なんかゆめかの学校だけかわかんないけど、プリントとプリントの答えをホッチキスで止めて出さなきゃいけないのね。そう、答え何のために出すのみたいな。だって答え何も書かないんだよ。何のために出すのか分からないけど。見てるかどうかと。そうね。でも1個あれば行くのね。先生が。何のか分かんないけど、全員200何人分ぐらいのホッチキスの芯が消費されてます、そのせいで。次は、みかん。え、これはガチャガチャ？くら寿司のガチャガチャ。食べれるの？あ、あれで、あの、くら寿司のお皿入れたら出てくるガチャガチャじゃなくて、じゃなくてちゃんとお金入れて回すガチャガチャ。その玄関みたいなところにある、うん、あるそこでやった。え、なんか匂いとかあるんだ、臭い。ちょっと嗅がせてもらって。あ、うん、臭い臭いなんかあのゴムの匂い、こういう匂いだろうなっていう、ガチャガチャの匂い、ガチャガチャの匂い、ガチャガチャ臭いよね。次、定規。汚いの、なんでこんな汚いか。あ、丸いやつ、かわいい。そう、しかもここさ割れてんだよ、ほら見えないか。ないと、え、それは汚くないかな。なんでこんな汚いかっていうと、今年の夏めっちゃ暑かったじゃないですか、うん、なんかあれでリュックに入れてたら溶けて腕箱と張り付いて。え、溶けるの。そう、ジュリって溶けるの。わかんないけど汚くなったな。プラスチックって溶けるのかな。わかんない、なんか張り付いちゃって、剥がしたら汚くなった。次、オレンジペン。シンプルですな。そうです、これはなんかカスカス、カスカス。次、最後、のり。のりなのそれ。これいい匂いしたっけな、確か。なんかネイルみたい、リップ、リップみたい。臭い匂いといい匂いが混ざってる。いい匂いもするけど臭い。あー、なんか水のりの匂い。臭いのに後からいい匂い入れた感じ。あー、水のりの匂いする。こんな感じでした。イエイエイ。え、かわいい。全然使ってないのに半分ぐらいしかないんだけど。蒸発してんじゃん。蒸発するのり。なんで水のりじゃん。蒸発する。蒸発してるかもよ。マジだって熱くないんで。ああ、確かに。あの、ちっちゃいホッチキス、どこで売ってるの、かわいくない？これは、なんか、あの、このぐらいの、なんか、お弁当箱みたいな入れ物に、うん、ホッチキスとホッチキスの芯と、小さいセロテープと、って感じで、もう小さい文房具、ハサミも入ってた。小さいのが。使えるんだよ、ちゃんと全部。そう。え、めっちゃいいじゃん。そう、その中の一つです。筆箱の中に入るのは、なんで、うん、でも、ホッチキスって、でかくてもさ、あれかな？あるないな、それ。うん、入んないわ。入んないわ。アリアは何か無印系女子になってた。そう思ったでしょ、うん、ここら辺ぐちぐち。その辺は違うけどね。無印系女子になってました、いつの間にか。シャーペンがシンプルで買うから。そうそうそう。いや、マジで前まではぐちゃぐちゃ、まあ、ぐちゃぐちゃっていうか、まあ普通に自分の好きなキャラクターのやつ使ってたけど、なんかあんま使いやすくなかった。だから、あ、安いのに使いやすいじゃんって、周りのみんな使ってたから、そんなにいいんですか？影響されてしまいました。影響されてしまいましたか。はい。ということで、ゆめかたちの初めてやった企画が、いないので、腕箱紹介ということで、もう一度やってみました、二人で。どうでしょう？どうでしょうか？進化してましたか？進化しました。成長しましたね。成長しましたね。2年前より。うん、あんな可愛いやつ。そう。あんなブリブリしてない。ブリブリもしてないし、もっとシンプルになってね。そうですね。という感じでした。どうでしたか？あ、ひめかあれだよ。キュウリじゃなくてみかんになったよ。え、キュウリだったじゃん。カッコモギみたいな。あ、もっとなんか気持ち悪いです。みかんになりました。なんか入れてんだね、つい。ちゃんと入れてるからね。じゃあ、ぜひ参考にしてくれると。嬉しいです。嬉しいです。遊びにしてね。遊びにしてね。もし、この動画がいいと思ったら、高評価、チャンネル登録、通知オン、よろしくお願いします。バイバーイ。